それからですね、ここでからはですね、教科書です84ページからなんですけれども、基本変形と行列式の関係についての説明が、あります。でそこで一応基本行列ってどういうものだったか、基本変形ってどういうものだったかとちょっと復習しておきます。このスライドはですね、以前の基本変形、基本行列を扱った時のスライドをコピーしてきたものです。一応基本行列ってのは何だったかっていうと、その基本変形に対応した行列でしたということで、それは3種類ありました。ある行の定数倍、それから2つ目は第 i 行と第 j 行の入れ替え、それから3つ目は第 i 行に第 j 行の定数倍を加えると、この3つのパターンがあったわけですね。でそれぞれの行列に関してもちょっと復習のためにスライドを持ってきたので、ここはパッパッとお見せしますけれども、例えば特定第 i 行の定数倍だったら、こういう行列でしたし、それから第 i 行と第 j 行の入れ替えというのはもう単位行列の第 i 行と第 j 行を入れ替えての行列でしたし、あとは、第 i 行に第 j 行の c 倍を加えるというのもこういう行列でした。一応ちょっとこれを思い出しておいてください。でそれからとここで K の13というのがありまして、これ教科書で84ページにあるんですけれども、行や列の基本変形はそれぞれ次の行列を、行変形は左からかける、列変形化は右からかけるということと同じですよということが書かれておりますが、この説明自体はこの授業で以前やっておりましたので大丈夫だと思います。でここからですね、今日の新しい内容はここからですと、古代図 3.14 でその今の基本行列の行列式はいくつですかっていうことですね。まず、1個目 の、 その第 i 行を c 倍する行列の行列式は c です。というのがまず1つ目ですね。2つ目は、第 i 行と第 j 行を入れ替える行列の行列式は、これはマイナス1になっています。最後に、第 i 行に第 j 行の c 倍を加えた場合の行列式は、この、なんだ、基本行列の行列式は1ですね。ということが言えています。で、これはですね、この基本行列の行列式のを実際に計算すると、分かると思います。一言言っておくと、教科書には簡単な計算からって書いています。ただ、これは、これは多分著者にとって簡単な計算だと思うんですけど、これ皆さんが簡単じゃないからといって、いや俺ってちょっとダメなんかなとかですね、劣等感を抱く必要は全くありません。著者の感覚と皆さんの感覚で全部違いますから、皆さんには簡単じゃなくても全然気にすることはないです。大事なことは皆さんが自分でこの計算ができることです。ですね、別にすごく難しかったと思っても皆さん自力でこういう計算ができたと思ったら誇っていいと思います。教科書で簡単な計算って書いているからといって自分が一生懸命やったんだけど簡単だしなとかって卑下することは全くないです。自分がやっぱりできるってことが一番大事だと思うので、ぜひ数学ではこの一つ一つこう自分で何かを確かめるってことを大事にしてほしいと思います。はい。で、これを使うとですね、その K の3の15ですね、実はこの性質もこれからよく使うので一応押さえておいてください。これはどういうことかというと、N 次正方行列 A に、今の基本行列の操作を行った場合に行列式がどう変わるかということを言ったものです。まず最初1個目はですね、この、ある行もしくはある列を定数倍した場合、 C 倍した場合にはその行列式は C 倍になるということですね。で2つ目はその先ほどもちょっと出ましたけど、ある A のある列と I 列と J 列をもしくは I 行 J 行を交換した時には行列式はマイナス1倍になる。それから最後 3つ目はそのある行に別な行の C 倍を加える、もしくはある列に別な列の C 倍を加えても行列式は変わらないと。この3つの性質はよく行列式の変形のところで出てきますので、これもよく押さえておいてください。はい。それから、ちょっといろいろですね、性質があるので、これ今後ですね、いろんな行列式の計算の時に、どういう性質が使えるかなっていうことを、一つずつ確かめながら使っていただくといいと思います。
次は定理3の16ですね。教科書の85ページですね。はい。で、これは行列式を計算することで、その行列 A が正則であるか否かを判定できるというものです。で、定理の主張は次のもので、行列 A が正則であることの必要十分条件は、その A の行列式が0でないことであるというものですね。で、一応その証明の略称のこうどういうふうな道筋で分かるかってことをたどってみます。もし A が正則だとしますと、これ前の授業でやった内容から、この A は有限個の基本行列の積で表せるという事実がありました。ということは、これ第2章でやったんですけども、そうするとこの A の行列式というのは実は基本行列の行列式の積で表せることが分かります。ついさっき行列の積の行列式というのは行列式の積に等しいということがありましたから、その A が基本行列の積で表せるということは A の行列式はこれ積で表した時の基本行列の行列式の積になるということを言っています。ということで基本行列の行列式は全部0ではありませんから、その積も0ではないと。結果として A の行列式は0ではないという結論が得られます。ちょっと今日かなりたくさんの事実が出てきて、しかも僕ちょっと早口だと思うので、今ちょっと分かりにくいと思いますが、この、ね、経路でちょっとゆっくり後で復習してみてください。はい。それからと定理3の17では、自明でない解の存在判定というのが出てきています。でもし、A の行列式が0に等しいならば、行ベクトルですね、ある行ベクトル、B1 から BN っていう、こういう行ベクトルが存在、0でない行ベクトルですね、0でない行ベクトルが存在して、A の左側からこの V をかけると、0、0、0、0になりますというものです。一応これ証明をざっと読みますと、まず行列式の A が0っていうことですので、まず基本行列の積が存在して、この第 N 行がですね、この基本行列をかけたら第 N 行が0000っていう0の行になってしまうということが言えます。なぜかというと、行列、積の行列ですね、この積の行列、例えばこの QA の行列の、行列式は、Q の行列式と A の行列式の積に等しいんですけれども、A の行列式が0っていうことはですね、その基本行列で変形していくと、これ、行列式が0になるっていうことは、どっか一つの特定の行がですね、全部0になるような、こういう変形が存在するということが言えてますので、ちょっとこれはちょっと後で考えていただきたいんですが、そこで、この時にですね、この QA っていうのを作って、これが第 N 行が0になった時のこの Q の方の第 N 行を、こういうふうに置いておくと、実はこの行ベクトルを A にかけたものが0になるということが言えます。そうですね、一方でこの Q 自体はですね、行列 Q 自体は正則ですから、この V っていうベクトルは0ベクトルではないということも分かります。はい。で、ここではですね、次の節に入る前に、一応その行列式の計算例をちょっと示したいと思います。今いろいろな行列式に関する性質を述べましたけれども、こういった性質をどのように効果的に使って行列式を計算できるかという例を一つ示していきたいと思います。今計算した行列はこういう行列式なんですね。 3×3 でこういう形をしております。でもちろん 3×3 ですから、サラスの方法でこう単純にガーッと計算することも可能なんですけれども、これまで述べてきました行列式のいろいろな性質を述べますと、もう少し賢く行列式を計算することができますので、ちょっとそれを見ていきましょう。まずここにですね、第1列が111って揃っていますので、この2行目と3行目の1をこう0に
消すことにしたいします。で、どういうふうにして消せるかっていうと、これ第1行、第2行か、例えば第2行から第1行を引けばいいわけですね。そうすると21成分は0になります。で、第2行から第1行を引きます。で、第3行からも第1行を引きます。で、そうすると行列としてはこういう形になります。で、ここで注意していただきたいのは、行列式は変わらないってことですね。で、さっきやった性質、行列式の性質で、ある行を何定数倍して別の行に加えても行列式は変わりませんってことをやったので、行列をこういうふうに変形しても、まず行列式は変わりません。で、次の性質はですね、ここに着目しましょう。この対成分なんですけど、11成分とそれから、22成分のこうブロックの対角のものになっていて、しかもこの下の方が0になってますね。で、こういうふうにこう下の方が0になっているときには、この1という成分を外に出して、で、この1とそれからこの右下の 2×2 のブロックの行列式の積に等しくなります。で、ここでやることで、まず行列式のサイズが1下がったことになるわけですね。ということで、今度はこの行列式を計算するわけです。で、これもサラスの方法で単純にやってもいいんですけれども、もう少し行列式の性質を使うことができます。で、一つ着目するのはこの第1行ですね。第1行は1列目も2列目もこの c-a っていう因子が入ってますから、これ、b0 っていうベクトルの c-a 倍だと思って、この第1行を c-a でくくり出すことができます。そうすると、これ、c-a を繰り出すと、第1行は b と1っていうこういう成分になるわけです。で、さらに第2行を見ますと、これ第2行も c-b っていう成分、因子がどっちにも入っているので、これ a1 っていう行ベクトルに c-b 倍したものと思っていいんですね。で、これで c-b で繰り出すことができます。そうすると、第2行は a1 っていう、こういう形になります。で、ここでこのぐらい簡単になったら、とりあえず暗算でサラスの方法で展開しても間違いないでしょうから、これで行列式を展開するわけですね。これ展開すると、b-a という形で、ここの行列式は b-a になります。で、最後、ここまでの積は c-a×c-b×b-a という形になったんですけれども、数学ではよくこういう文字が現れる順番をですね、A、B、C の順番でこう表すってことをよくやります。で、その時に、例えば c-b ってだったら b-c のマイナス1倍になるからマイナス1をかければいいなと。それから c-a は a-c のマイナス1倍になるからマイナス1倍すればいいなと。そうすると、この時 b-c にした時のマイナス1倍と、それからこれ a-b にした時のマイナス1倍でキャンセルされてしまうので、結局これ符号を変えることなく、この式をですね、a-b×b-c×c-a という形に変えることができます。というのは、で、一応ここでゴールに来たということで、もちろんこれ、サラスで展開して頑張って因数分解しても、こういうことはできるんですけれども、今のように、その行列式に関するいろいろな性質を使うと、その因数分解を一回も使わなくても、こういうきれいな形での行列式を計算することができるという事例を紹介しましたので、ぜひ参考にしてみてください。一応こういう今の方法を基本にしてですね、例えば N 字の正方行列でこういうパターンの時の行列式がどうなるかっていうような問題も出ますけれども、大体解けます。一応我々は解ける問題しか出しませんから、皆さんが解ける問題しか出しませんから、一応こういう工夫をすれば解けるということで、一応いろいろ練習してみてください。ここまでよろしいでしょうか。